今からサザを作っています。最初、沸騰した、このお湯の中に少しずつ、トウモロコシの粉、みるみるというんですけれども、トウモロコシの粉を、入れて混ぜていきます。この仕事っていうか、このこう主食なんですけども、この作業というか、このサザというんですけども、これを作る作業結構大変です。力がいります。力と、あと、素早くすごい混ぜていくんですけど、これがどんどんね、硬くなっていくんですけども、ちょうどマッシュポテトと、お餅の間の、硬さに、今からね、今日、サザを作っていただく方は、グッドウィル、長男坊の、お嫁さんです。甘いギフト。Today, 甘いギフト making Saza. Yeah. Yes. Yeah. Very, very important work for family. Yeah. ほら。結構硬いんですよこれ。これを。結構入れるよね。大変ですよこれ。これを昨日みたいに滑らかな感じにするの。大変です。しかもこの火を調節しないとね、やっぱね、下手したら下焦げてしまいますから、すごく難しい作業です。しかしニャンジーンチにはもうすごく今家族が増えて、一番末っ子のリナット、まで、子供がいますね。今赤ちゃん何人いるんでしょうか。本当にすごくいっぱいいます。あ、今すごいですねこれ。この状態すごいですね。すごいですよこれ。すごいですねこれ。すごいな。すごいですねこれ。息をしてみたいですね、音がね。このサザのなんかな、ふーって感じで。ね、すごいよね。やっぱテクニックありますね、これね。なんていうかな、こうやってやって。なんか本当餅作ってる。神崎さんもちょっとトライしてみますか。失敗したら困るな。甘いギフト。She can try like this? いや、ちょっとトライしてみる。どんぐらいなんかこのね、すごい力がいるかっていうのね、ちょっと今から神崎さんが神崎さんがトライしてます。かなりあれでしょう。焦げてる焦げてる。神崎さんが今サザ作りに挑戦しています。かなり力がいるでしょう。すごい。ね。
これをやるんですよ、ずっとね。あ、サンキューそう。